ヨゴ付近の空中写真。1975年撮影の4枚を合成作成。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。ヨゴ湖は、滋賀県長浜市にある湖。応援に対して、イカサザエと称されたほか、湖面が穏やかなことから、京湖とも呼ばれる。琵琶湖の北側に位置し、琵琶湖とは、 静ヶ岳で隔てられている東西1.2キロメートル南北2.3キロメートル周囲6.4キロメートル面積1.97平方キロメートル最大水深13.5メートル平均水深7.4メートル総貯水量1470万立方メートル水面の標高は133メートルで琵琶湖よりおよそ50メートル高い位置にある ビワコと同じ断層湖で、形成は約100から200万年前と見られ、古いビワコの一部であったものが約3万年前に分かれたとされる。ヨココには、岩とマズ、ワカサギ、フナ、コイ、ウナギ、ナマズなどの魚類が生息する。冬季は、ワカサギ釣りが行われるほか、多くの水鳥も飛来する。近年は、外来魚の生態系への影響が問題になっている。 大口バス及びブルーギルの捕獲駆除量は年間2トン前後となり今後の駆除方法が模索されている。1583年4月に橋場秀吉と柴田勝家が争った静ヶ岳の戦いは横湖周辺が戦場となった。JR 横ゴ駅に近い湖北岸には羽衣伝説で天女が羽衣をかけたと言われる天女の衣がかり柳があった。 日本最古の天寮伝説の地と言われ、他の地域の羽衣伝説では、羽衣をかけるのは、松や岩などが多いが、ヨ語では、柳と言われている。なお、2017年に倒壊した柳は、伝説にまつわる北の神社から移植された二代目であった。湖に受水した、菊石美女の竜伝説もあり、菊石の投げた竜の目玉の跡がついたという、目玉石があるほか、付近には、 邪神の菊石美芽が休んだと言われる、蛇の枕石も知られる。こでに、汚の裏風さえ咲いて、己高山に雪降りに蹴り、ありがとうございます。